大大神楽保存会の皆さんによる演目です。八幡宮の神楽は今から270年前の宝暦4年1754年京都神器官僚に出願し直接その指導を受けて再興されたものです。能形式を取り入れた舞お囃子には操縦優雅な趣があるのが特徴となっています。座は前座21、後座16の計37座。舞は12種類、お囃子は16種類で、その全部が完全な形で伝承され、平成2年巫女舞も復興され花を添えました。平成元年3月には市重要無形民俗文化財第1号に指定されました。現在神楽市によって年4回祭典日に奉納され、また氏子崇敬者を中心とする神楽保存会によってさらなる維持発展が図られています。30万号の舞が始まります。この神楽はその昔、芦原の中津国で行われた国取り物語を模した神楽で、最初は下がり葉という静かな曲で左手に立ち、右手に中堅を持って登場するのが大穴持ちの御事です。大穴持ちの御事は皆様がよく知っている大国主の御事の別の呼び名で、それはね、日本国を守っていた神様です。そして大穴持ちの御事が舞台中ほどに座ると、今度は早笛という元気のいい勇ましいお囃子で、手に剣を持って登場するのが普通主の御事です。続いて手に矛を持って登場するのが竹見夏月の御事です。最初に3人でちょっと立ち回りがありますが、すぐに収まり、普通主の御事が大穴持ちの御事から巻物をもらい、それを竹見夏月の御事に渡し、これで和議が成立。3人の神様が右手に中堅を持ち、全く同じ動きで気を合わせた和合の舞を舞い、世の中の和平を願うといったストーリーの神楽です。
大々神楽保存会の皆さんです。江戸時代の文化7年1810年、倉賀野宿の有名な問屋年寄りたちが神社の祭りに神楽を奉納するにあたり、高崎のお奉行所宛てに許可願いを提出したという記録が倉賀野神社に残っています。神社の祭礼では近在の神楽団体による放送が長く行われてきましたが、やがて氏子の中から自ら代々神楽を習得したいという機運が高まりました。前橋上神殿の大殿神社神楽から伝授を受け、当保存会が昭和61年に発足しました。主に倉賀野神社の4月19日春祭り、10月19日秋祭りに放送しています。コロナ禍で困難な状況が続きましたが、幸いにも次の代の人たちに新たな加入をいただき、これからも代々神楽の伝統をつないでまいります。本日の演目は天の岩戸開きの舞です。それでは解説を宮司の高木直明様にお願いしたいと存じます。雨の岩戸開きの舞。弟の佐能の御事があまりにも悪さをするので、天照大神は怒って岩戸の中に おこもりになってしまいました。太陽の神様が姿を隠したので、高間の花の世界は真っ暗闇になり、さまざまな災いも生じてきました。そこで神々は集まって相談して、雨の岩戸の前で雨のうずめの御事が胸のお乳もあらわに滑稽な舞を踊ることになりました。すると見ていた神々は大爆笑です。天照様が不思議に思って隙間から外を覗いたその瞬間、力持ちの田力を伸びことが岩戸をバッと開いて、世界は再び光と秩序を取り戻すことができたのでした。今雨のうずめの御事、火打ち石を手にしたようです。カチーンカチーン、うまく火が起こるでしょうか。カチーンカチーンカチーン、ああ火花が散りましたよ。カチーンカチーン、今度は扇子を手に持って仰ぎます。今度は竹の筒を手にして、ふうふうふう、ああいい具合に火が落ちてきました。周りを囲んで神々がじっと見つめています。岩戸の中の天照様はいかにしていらっしゃいますでしょう。今度は扇子で仰ぎます。煙が上がってきました。雨のうずめ、上手に火を起こしてますね。
辺りがだんだん明るくなってきました。おや、うずめさん、火に当たってそういう場合じゃないでしょう。あったかいのかな。姉のうずめ、ああ今気持ちよさそうに今度は怒った火に当たっています。あれ、袴の裾を上げてお行儀悪いですね。あっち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 、あら大事なところをやけどしてしまったわ。さあ、雨のうずめの舞が始まります。
Thank you.
から265年前の江戸時代中期、宝暦9年頃からとされ、地域の地芝居が明治17年に六郷村小花の砂子稲荷神社から師匠を迎えて伝授を受け継ぎ、現在に至っています。神楽は古事記に基づく神話の数々の舞36座があり、現在でもそのほとんどの舞を演ずることができます。神楽市は大太鼓、小太鼓、横笛の林に合わせて鈴を振りながら所作を繰り返して舞います。毎年の定例行事として、金子諏訪神社春の例大祭、元旦祭、桃山稲荷神社の88夜例大祭に奉納しています。今後も伝統芸能を継承すべく努めていきたいと思います。なお、平成17年に市の重要無形民俗文化財の指定を受けています。本日は日本剣の舞、天子の舞を演じます。日本剣の舞は、大和尊の御事は東北の蝦夷を征伐するため、今の静岡県の草薙に来たところ、敵の計略にかかり大草原で焼き討ちにされそうになりました。大和尊の御事は自分の刀と御神刀の天の裏込むの剣で草を切り払い難を逃れました。この天の裏込むの剣は、スサノオの御事がヤマタノオロチを退治したときに尾っぽの部分から出てきた剣で、別名草薙の剣として熱田神宮に祀られています。この舞は、ヤマトタケルの御事が焼き討ちに遭い草を切り払うときの舞です。そして天子の舞、通称お灯火と呼ばれている舞です。2匹の狐が隠らぬ狭間市と前後左右に軽快な林に乗ってリズミカルに踊ります。天子の舞の後、お福投げもございます。それでは皆様、ごゆっくりご鑑賞ください。
Thank you.
Thank you.